お風呂お風呂お風呂あふら靴下 T シャツ腹巻きパンツチャンネルはそのまま。留守です。激しく留守にしています。居留守の気配もギュンギュンします。とりあえずメッセージをどうぞ。あ、ここは留守だぞ。ピーとなったら伝言ビーム。パノラマ展望室にやってきました。あ、体の後ろに人影が見えます。小学生たちが捕まっているらしい。ああ、生徒たちが。まずは救出が優先だ。了解。ってちょっと待て、あんなところにバナナが落ちているぞ。ああ、僕のバナナが。それじゃバナナの方が優先だ。了解。でさらにちょっと待て、あんなところに携帯ゲーム機も落ちてるぞ。ああ、僕のゲームだ。こういう場合はゲームの方が優先かもしれん。了解。もう一回だけちょっと待ってくれる。あんなところにサザエのつぼ焼きが。スペースチャンネル5。真実求めるすごいやつ、クールでクールでクールな男。あの人の名は、私の名前はじゃが大浴場にやってきました。なんだかとてもキョコキョコしています。注意しろ、前方に浴槽だ。了解。落ちてる石鹸とかで滑るなよ。ケーレッツダイおい